大規模な河川の氾濫や土砂災害をもたらした去年10月の台風19号。この台風で被災した老舗の酒蔵が、今日およそ2ヶ月遅れで新酒を出荷しました。新酒に込めた思いとは。栃木県佐野市、午前9時。創業およそ350年。県内最古の酒蔵として知られる第一酒造。新酒ができたことの目印である飾り付けを酒蔵の正面に施し、2ヶ月遅れで新酒の出荷を始めました。本当に今年の冬はできないんじゃないかと思った時もありますので、まだ1月のうちにこうして出荷できるということは大変嬉しい限りです。去年10月、関東を中心に甚大な被害をもたらした台風19号で、第一酒造も被災しました。予定していた新酒はすべて廃棄。予約分も含めて出荷を断念せざるを得ませんでした。ぐらいだったと思います。もうここもほぼほぼ膝ぐらいの高さまで水入ってますし、まあ本当水だけじゃなくてここもね、土砂もずっとありました。江戸時代初期より続く酒造りの伝統が途切れてもいいのか悩んだ末に、残っていた原料を有効利用して酒造りを再開しました。そして今日、当初の予定より2ヶ月も遅れて新酒が完成。お得意先への出荷を始めました。さらに今回特別に作ったのが純米吟醸安寧記念。地域の完全復興への願いを込めました。ざっと言うと1億円ぐらいかなというふうに思ってます。まずは美味しいお酒を作って、それをどうお客さんにお伝えしていくのか、これはしっかり考えていきたいなというふうに思ってます。